Hi everyone! How is it going? It's me, Takeharu. Please call me Tyler. Actually, I tried online English school last night. guess what? I became... You bet. I lose. I perfect lose.I feel I have to more practice English. So, listening and speaking, and so it's all. The way is long. Let's get started. はい、ということでね、ぐだぐだになりましたが、昨日、実は、英会話の、お試しなんですけどね、にちょっと、挑戦してみたんですよ。どのぐらいかってことで。どうなったと思います?負けました。完璧に負けました。というのが、まあ、この IEC の、一郎インターネットイングリッシュカレッジ、を始める前、2ヶ月半ぐらい前、7月の頭ですね、に、まあ、いろいろこう模索してるときに、何回かお試しで、英会話の、オンラインのお試しを受けたんですね。その時よりかは、若干、ちょっとは、まあそうですね、例えば、相手の言ってることがなんとなく、少しぐらい、こう、理解できたりとか、もしくは、自分が言いたいことを、前回は7月の頭の最初の時はもう本当に例文に沿って My name is とか私はどこに住んでるとか年齢はいくつですというふうな自己紹介から始まってっていうところだったんですけど、今回はフリートークでまあ自己紹介を交えて今日あったこととか、そういうことっていうのを話したんですけど、だいたい25分のうちだいたい15分ぐらいはそれで費やしたんで、まあ多少はその時よりは聞き取れて多少は喋れるようにはなったと思うんですけど、あくまでも思う感じですね。ただ、やっぱり、ストレスっていうんですかね。聞き取れないストレス、自分が言いたいことを言えない、思い浮かばないストレスっていう方の方が、ウェイドが大きかったんで、まだまだだなと。まあ当然ですよね。たかだか3ヶ月ですから。それもね、ちゃんと自分でしっかり、やっておくというところで、まあ、プラスのモチベーションに変えてやっていきたいなと思います。はい。で、今日はですね、Today's practice is number 78ということで、最上級 EST の使い方、最も何々っていうのがありますね。前回、前々回で、A よりは B は何々だっていう比較の表現の仕方を言いましたね。最初は、単語に ER をつけて、表現すると。その ER をつけない単語に関しては、もは何々をつけるという表現の仕方でしたけども、今回はそのいろいろある中で、これは一番何々だという表現をしていくような感じですね。で、例としてはいろいろありますけども、一番わかりやすいというか、most popular 一番ポピュラーなのが、まあ一番って言ったらおかしいですけど、例えば、small.スマート、まあ、ロング、ショート、あとはビッグとかですね。で、これに、要は、スモール、スマート、ロング、ショート、ビッグに、EST をつけると。ただこのビッグの場合は、まあ、何のあれなんでしょうか、発音の関係なのか、スペルの関係なのかわかりませんが、G がもう一個ついて、biggest になります。で、これで、smallest, smartest, longest, shortest, biggest っていう形になって、その後に、その対象となるものですね。一郎先生の今回の例題に出てたのが、レストラン。
restaurant in this town. で、まあ、これはっていうところなんで、最初に、this is が言ってましたね。This is smallest restaurant in this town. This is smallest restaurant in this town っていうことですね。で、まあ、ここは比較する対象なんで、in this town、この街で。まあ、これ、シティでもいいですね。City, in this city. でもいいですね。で、レストランの対象とする。このレストラン。This is, ですから、このレストランは、この街の中で、一番、smallest, 小さい。まあ、小さいってのはあんまりね、まあ、言うか言わないかわかりませんけども、一番小さいレストランだよ。もしくは、biggest。This is biggest restaurant in this town, city. という形になります。で、ここで、注意しなくちゃいけないのが、ピラミッドの頂点というか、いろいろ数多く、まあ、5個、レストランだったら街の規模にもよりますけども、5個、10個、5軒、10軒、まあ、100軒、200軒あるかもしれませんけども、その中で一番ということなんで、特定の一番になりますから、必ず、ここに、the が入ります。This is the smallest restaurant in this town. という形になります。ですから、this is, まあ this is っていうのがまあ、例えばまあ、ここね、ここさ、とかっていうときに、ここねっていうときに、まあ、this is っていう表現ですね。This is the smallest restaurant in this town.っていう感じですね。で、この、the 何々と何々っていうのが、まあ、セットですね。the 何々っていうのが必ずセットですね。絶対に、これは、特定なんで、つけなくちゃいけないので、ね。This is the smartest. 例えば、そうですね。まあ、これ言い方になったら、he is the smartest man.まあ、in this high school でもいいですよね。彼はこの高校で一番賢いっていう表現の仕方ができます。で、必ず the をつけて、the smartest で、まあ、男ですね、男。あ、まあ、man。あ、man、man。一人の男なんで、the smartest man ですね。まあ、男、まあ、男に限定しますけど、これが例えば人、男女関係なく問わずっていう形だったら、person になりますね。person。He is the smartest person in this high school. He is the smartest person in this high school. っていうふうな感じの言い方ができますね。ここは、まあ、要は、この学校一番とか、この町一番とか、この都市、この都市っていう言い方失礼だな、この町、この市、この市内で一番とかっていう意味ですね。この市内で一番、小さいレストランだよという表現ができます。で、まあ、ここは本当にいろいろ、ワードがありますんで、まあ、長い、短い、大きい、小さい、重い、軽いとか、そういう形容する、ものがあれば何でもいいのでそこに EST をつけて一番何々な例えば This town この町で一番小さいレストランですということですねこれはここはとかですねまあこれはっていうかまあこの対象のものとかそこに滞在するなんで This is っていうふうな表現の仕方してもいいですねここはとかっていう形なんで There is とかじゃなくて This is ですねThis is the biggest restaurant in this town. This is the biggest restaurant, in this town ですね。という形の使い方ができればなと思います。で、まあ、イントネーションもそうですけども、何が一番かっていうのは、This is the biggest restaurant in this town. 大きいを強調したいのか、レストランを強調したいのかということで、This is the biggest restaurant in this town っていう
たちの一文の中のアクセントの置くところっていうのは考えて喋って練習していけばいいと思います。まあ、一番なりないっていう感じなんでどうなんでしょうね。ここが一番多いのかな。それはちょっとよくわかりませんけど、話す人の主観で、どこにウェイトを置くかっていうのは変わってくるらしいので、試していろいろ組み替えて勉強して練習していってみてください。はい、今日はここまでです。ありがとうございました。ツッコミコメントとか、いいなコメントありましたらコメント、グッドボタン、お願いします。まあ、何回か見てて、こいついいなと思ったらチャンネル登録してください。Thank you for watching. See you next time. Bye!